東方神起 3WA 世界タッグ王座決定トーナメント1回戦30分一本勝負を行います。まずは165パウンド南鈴鹿、同じく260パウンドレジベネット、155パウンド井上貴子、同じく175パウンド井上京争奪トーナメント1回戦第1試合、井上京子、井上貴子対南鈴鹿、レジー・ベネットの一戦。この試合はゲストとして全日本女子プロレス企画広報部長小川博さんにお付き合いいただきます。小川さん、よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。さて、いきなり興味深いカードですね。試合前からって言ったらおかしいですけども、はい、ダブル井上の新しい水着にちょっと目を奪われてしまいましたね。そうですね、貴子は黒系、井上京子の方は赤いのを着てますけども、はい、素材のせいでしょうか、もう体がパンパンに張ってて、それがすごくよくわかる水着っていう気がしますよね。なんかさっき京子選手がパンパンで入らないって言ってましたけどね。いや、あのお尻すごいですよ。やっぱりそれだけ100台というね、王座にかけてる証です、ね、でもあれじゃないですか、ダブル井上この新しい衣装っていうのは、はい、いいですね。あとこの100台って今まで99台まで続いたんですけど、それを返上しちゃって、はいはい、要するに前場の歴史ですからね、はい、それがここまで続いてる態度ってそうそうないじゃないですか。これはアナリアット、おっと、ボディスプラッシュ。そういう意味では1回戦からかなり実力者同士の対決ですよね。そうですね、レジ南組って面白い、レジベネットという選手はついこの巨体に目を奪われてしまうんですけども、レスリングセンスというのは素晴らしいですよね。運動神経がいいんじゃないですか、レスリングというよりもプロレス的リズムがすごくありますね。強烈なラリアットだ。強子相手にこんなことできる選手ってやっぱりレジベネットだけでしょう ね、 ですね。体パワーがそうそうないですもんね。逆エビ一つとっても殺人技になります。今日はやっぱり決勝まで、ね、チャンピオンになるには3試合勝ち抜かなきゃいけないですから ね、 ね、やっぱりスタミナですかね、勝負ですよね。このトーナメントの仕掛けの張本人ともいるダブルイロが果たして決勝まで勝ち残れるのか。リングを見れる鈴鹿、今のもロープに乗るスピードがまず速いです、速いですね。それからDDT で落とす、そのままワンシークエンスでいきますよね、はい、それがすごくありますダブル DDT。 このダブル井上はお互いのコンビネーションというのをかなり研究してますよね。そうですね、またあんまり気を使わずにタッグチームを一緒にできるというような意識があるんじゃないですか。はい、京子は割とシングル志向だったんですけども、割とタッグのタッグに関してだけは、まあ、力入ってますよね。2人ともシングルプレイヤーといえばシングルプレイヤーなんですけれども、はい、一緒にいてあんまり全然その楽というかね、そういうタイプのパートナー同士じゃないですか。そうですね、やはり気心が知れるとお互いに相手が自分のやりたいことをやらせてくれるという信頼感というのはあるんでしょうね。多分ですね、レスラーとしてのタイプが両選手非常に異なってますから、それがかえってバランスいいんだと思います。なるほど、強子のプロレスと高子のプロレスというのは本当に違いますから、違ったものが一緒にいても、はい、あんまりなんていうの気にならないというか、気持ち的に非常に楽というか、はい、そういう2人なんじゃないかなと思います。スライディングだと、これは釣れるか、釣り天井完成。そしておよよ貴子は結構考えてますね貴子らしいですね
真よ、はい、あでもこの次の話ばっかりあれですけど、黒というのは新しいですよ、タカコ選手。そうですね、ブーツまで黒っていうことは、黒に結構気合い入れたってことですから、はい、今までどうしても全力で黒というとトヨタ選手のイメージが強かったですからね。でもシューズは白ですから、トヨタ選手は。あ、そうですね、水着だけですから。シューズ、黒いシューズを履いて似合う女子のレスラーって割と少ないんですよ、はい。ビガロ、レジが一発一発すごいですね。すごいですよね。でも動けますからね。あとやっぱり前女としてもこのレジをしか外人がいませんから、まあね、やっぱりそういう意味では本当に実力ある外人を育てたいですね。ハンセンになってもらわないと困るんですけどね。そうそう、レギュラーで使ってますからね。結構やはり今のレジーベネットに関してはもったいないという声をよく聞くんですよね。どのようにもったいないでしょう。やはりあのどうしてもビガロですか、どうしてもあまりにもプロレスセンスがあったら武装をしているという部分が見られると声をよく聞くんですが、今は割と前場スタイルに、なんていうんですか、順応するという時期だと思うんですよ、はいはい、その後にまた自分のもっとアピールするものが出てくるんじゃないですか、ね、それは無理でしょう。これはいかに強固でもこれ上げたことあるらしいですよ。あ、そうですか、はい。連携なんでしょうね。そりゃないよって感じでしたね。
者みたいなもんじゃないですか。そうですね、ファイヤーマンスキャリーからそのままの形でパワースラムっていうんですか、反りがきますね、反りが。うわおっと、これは